おはようゴンザレス、パラレルです。さあ今日は BBM ジェネシス2016の、レギュラーコンプと、あとハイグレードインサート紹介をしたいと思います。早速ですが、内側から始まりましたね。2017年の、ソフトバンク日本一の立役者ですね。日本シリーズで頑張りました。CS でも頑張りましたね。さあ、じゃあ見ていきましょう。まず、ソフトバンクの2017最多勝ですね。16勝を挙げた東浜。ホロパラレルですね。金が通常版で、ホロパラレルは60枚限定です。で、これが大谷くんですね。もう日本で投げるところをね、見ることもなくなるんじゃないでしょうかね、ここは。で、レアードですね。ホロ60パラですね。中島に西川ですね。ロッテの涌井の60枚限定ホロパラレルは、涌井なんですが、ロッテを退団するんじゃないかと噂されてますね。グリーンパラレルは120枚限定ですね。こちらは田村捕手ですね。次は西武です。最優秀防御率取りました。すごいです。菊池雄星。で、ずらーっと言って、牧田ですね。牧田が、ポスティングを使って、大リーグ、移籍するっていう話が出てますね。どこへ行くのでしょうか。そして、浅村と、中村拓也ですね。おかわりくんですね。次のページは、オリックスです。T 岡田のホロパラレルがあります。そしてピンクが出てきました。ピンクは30枚限定です。で、シリアルを見てみると、ファーストナンバーですね。美馬です。で、この年ルーキーイヤーだった茂木とオコエくんですね。グリーン120パラですね。行きましょう。セ・リーグ。2015年優勝して2016年のカードですので、セ・リーグで一番最初に来ますね。原樹里、これはルーキー時代でしたね。で、この石川は書店限定のカードですね。で、小川。こっち来て川端。で、大引きで山田と。で、ピンクがバレンティンですね。で、雄平が来て、坂口は今年も活躍しましたね。ということで、ヤクルトは全部こういい感じに染まってますね。次、巨人です。ピンクがあります。高木ですね。高木隼人。で、坂本のグリーン白で、ホロパラレルは、阿部選手ですね。次。メッセンジャーですね。大活躍ですね、今年も。そしてみんな大好き、原口。ピンクパラレルですね。30枚しかないですね。そして鳥谷と、ベテランの域に達していますね。福留もね。次行きましょう。野村ですね。で、これが黒田ですね。ホロパラレル。丸もいますよ。
田中もいます、120パラ。菊池もホロパラ60シリアルです。はい、中日ですね。小笠原がいて、はい、ビシエドもいます。はい、で横浜 DeNA は綺麗ですね。なんか山崎ですね。ロペスもいますよ。大活躍でしたね。でこれが石田ですね。クライマックスと日本シリーズね、どちらも活躍しましたね。さあ、ハイグレードインサートになります。まずひいきのヤクルト、クロスフリーズは、原樹里ですね。でスタジアムジュエルは川端で、エリートブナインは毎年制作されている、プラスチックカードなんですが、山田が選ばれてますね。で、クロスフリーズは東浜と有原くんです。でスタジアムジュエルも、西川くんと鈴木大地選手。そして、メモラが1枚紹介すると、上田ですね。上田剛です。そうです、ヤクルトね。はい、こんな感じです。ご視聴ありがとうございました。バイバイ。